1年間、熱い応援をしていただいてありがとうございます。最終戦は本当に厳しい戦いですが、でしたが最後まで諦めずに応援してくださってありがとうございました。今シーズンの、今シーズンは、今シーズンはジュビロに関わる全ての人が一致団結できたからこその結果だと思ってます。来シーズンも、今年のようにみんなでまとまって頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。